メレを読むためのハワイ語ミニ講座第11回目です。よろしくお願いします。今日はハワイ語の方向詞の話をしたいと思います。方向といっても南とか北とかそういう方角の話ではなくて、ハワイ語の方向詞というのは多くの場合動詞について動きの方向を表す、それが方向詞です。4つあります。マイ、アク、アエ、イホ。一番よく使われるのはマイとアクかなと思うんですけども、マイは話し手の方向に向かってくる。その反対で話し手から離れていく方向がアク。イホは下向きで、アエは、方向で言うと上向きなんですけども、少し未来、これから一歩踏み出すようなとか、隣とか、物事を更新したりするニュアンスもあるので、アップデートで、まさに上なんですけど、ちょっとこれあえだけは具体的に見える方向というのではなくて、ずっと前のめりな感じの少し未来っていうようなニュアンスのあるのがあえです。次にこの4つの方向詞がつくことで動詞がどんな意味に変わるのかを具体例で見てみたいと思います。ヘレは移動するという意味のハワイ語ですけれど、ヘレ自身に方向が含まれないので、どっちに行くかはヘレだけだとわからないんですね。単に移動するということなんです。それに方向詞がつくとこんな風に意味が変わる。ヘレマイは、話し手の方に向かってくるので来るですね。ヘレヤクは話し手から離れるので行く。ヘレイホはイホが下るだから、下向きに移動する、降りるっていうのがヘレイホです。でヘレアエだとどうなるか、これはどんな風に使われているかで、訳はその都度考えないといけないのがヘレアエなんですけど、少し未来なのでヘレアエっていうと一歩踏み出す感じ、行くとか来るとかいうよりも一歩踏み出す感じがあります。少し未来です。アエで、先ほどもお伝えしましたが、アップデート更新する感じもあるので、やっぱり方向としては上、前というだけではなくて上の意識があるのがアエ、ヘレアエと踏み出す感じ、そういうニュアンスがありますなんですが、メレで使われる場合は、どこかに出かけたとかいう話よりも語り手の思い、意識であるとかが話題になっていることが多いので、あんまりこういう使い方をされるよりは眼差しのあり方とか意識のあり方、微妙な意識のあり方が方向して表されたりします。そのあたりを次メレで見てみたいと思います。まず眼差しと方向詞。意見、見るっていう言葉と一緒に使われることが多いですね、方向詞。これはヘウイの歌詞を持ってきました。冒頭の歌詞ですね。ヘウイのおえけいけまい。おえ、あなたって綺麗ですよ、綺麗な人ですよね、いつ見ても。いけまいなんで、その対象を見てるので、眼差しは誰かに向かってるんですけど、その身近に誰かを感じてるその意識が一見前のこの前のところで表現されている、そんな感じですね。その逆でイケヤクイカナニ、これはライマナ、神父さんでネイティブの若者たちの教育に尽力したライマナさんのことを称えてる歌ですけど、イケヤクイカナニ、あの美しい光景を見てごらん。悪は話し手から離れていくので、眼差しがそのちょっと離れたところにあるライマンさんの家に向かっている感じがこの悪のとこ
で表現されています。次に意識が、人の意識、思いが表現されている時の方向詞の使い方を見てみたいと思います。人の意識と方向詞、これはポリアフ、マウナケアの女神ポリアフの思いを歌った曲ですけど、そこから歌詞を取ってきました。カオマイカハリアロハ、カハリアロハは、ハリアがこう突然こうふっと思い起こされるっていう、そういう意味合いがあるので、あの時よかったなっていう幸せなこう気持ちが不意に蘇ってきたって。カウは何かが存在するという意味で、それを存在する何か不意に現れた、それを受け止めている感じが表現されているんですね。深い愛の思いが不意に蘇ってきた、そんな歌詞です。何かこう目に見えるものがこう動いているのではなくて、意識の在り方が表現されているんですね。もう一つ、このカウと一緒に使われている例を見てみたいと思います。アカカフォールス、アカカの滝のを初めて見た時の感動を歌っている歌ですけれど、そこから歌詞を持ってきました。カオマイラーイルナ、このマイラーっていうのはマイにラーがついた言葉で、このラーっていうのはちょっと離れてる距離とか空間の広がりとかを表すニュアンスがあって、このラーについてはこのメデを見た目のハワイ語ミニ講座の第1回目でお話ししてますので、まだご覧いただいてない方はぜひちょっと見ていただけたらいいかなと思うんですけど、舞はやっぱりこうその光景を受け止めてるんです。プラスラーすごいなってこう空間の広がりを感じさせるのがラーです。カオマイラーイルナなので、高いところから赤かの滝がすごい勢いで流れ落ちてる、それをこう見上げてるんですね。なのでこう前受け止めてるんですけど、ちょっと離れてるところにあって、まさにこのカオマイラーのところにそのダイナミックな空間の広がりが感じられる。そしてその景色を光景を受け止めているその人の意識も表現されている、そういう歌詞です。方向詞のところにこう微妙なニュアンスが表現されているっていうことがお分かりいただけたかなと思うんですけど、フラダンサーにとってはこの辺りこうね、微妙なこう目力とかちょっとした違いで表現しないといけないところなんですよね。言葉の意味が分かっていると表現が変わってくるところも絶対あると思うので、メデで方向詞が出てきたら今日の話を思い出していただいて参考にしていただけたら嬉しいなと思います。メデを読むためのハワイ語ミニ講座第11回目終わります。